こんにちは、大工の翔也です。今回は木材のカンナ掛け、曲がった木からこの大きな木いろいろありますけども、これを全部カンナをかけていきたいと思います。これ自分の持ってるカンナですけども、これ曲がった反り台っていうの何丁かあるんですけども、これが一番最初の電カンナかけた後の大体のまっすぐに荒しこ、バナラシですね。そしてこういうカンナで仕上げていきます。まず最初にカンナの刃を研ぎます。この研ぎ方も人それぞれ角度というか手つきが違います。何人も並んで削り物をした時はこの研ぎ場も一緒になっていろんな人のを見るとなかなか癖があって面白かったですよ。電気カンナをかけます。最初に炭した炭と刻んだ時の小さな傷をこの電気カンナで落としていきます。それでは電気カンナをかけていきます。実は電気カンナの刃のセッティングが少しずれていたので、この場直しに時間がかかるかと思いますけども、頑張って蹴っていきます。これで刃がまっすぐに直ったので、仕上げカンナで仕上げていきたいと思います。しばらくカンナ掛けをしてなかったので、このカンナの調子がなかなか本調子になりません。そのうちに調子は出てくると思うんですけども、普通カンナ掛けの動画はこのまっすぐな木をカンナをまっすぐにしてゆっくり削る動画が多いと思います。でも実際仕事の場合は曲がった木、凸凹した木をまず電気カンナでまっすぐして削っていくので、なかなか削りにくいものなんです。そもそもカンナ掛けの意味というのは艶が出ます。そして削ることでその木の持っとる油が表面に出ます。そのことによって家の外に使った場合は雨が当たっても撥水効果があります。それと汚れがつきません。自分自身の油でコーティングしたように削った場合はなります。雑巾がけをした場合でもこの汚れが染み込むことはありません。やはりこの自分自身のこの油でコーティングしたように仕上がるのがカンナ掛けの意味ですね。これで一面仕上がりました。芯からこっちはこの方向、こっちの半分はこの方向で引いてやると艶は出ます。補足なんですけども、木というのは真ん中を中心にして右側と左側でなぜか光沢の出る方向が違います。向きを変えずに削るのがプロや昔から言われたんですけども、やはり光沢の出る方向で向きは変えても仕上げた方が綺麗に仕上がると思います。でも艶の出る方向、これは大体予測はつくんですけども、実際のとこは木によって削ってみないとわからないとこがあります。今度は下刃を削っていきます。この下刃は曲がっているので反り台で仕上げていきます。カンナの反りはこの木よりも強く反っているので、ゆっくり引っ張るとカンナがガタついて表面がデコボコに仕上がってしまいます。だからある程度勢いをつけて手首をしっかりと固定して削ってやります。
上刃を削ります。上刃はこの丸い部分になるのでさほど難しくありません。普通のカンナで十分削っていくことができます。これで曲がった針が削ることができました。きれいに艶が出ました。前回追っかけ大線継ぎで1本につないだ木を削っていきます。それでは手カンナをかけていきます。同じように輪を鳴らしてから仕上げカンナでかけていきます。これ2本作業場で継いだことによって当然木は倍の長さになります。で削りにくいのも倍になりますけども、実際立ち前に2本組み合わしますとこう叩いた時に傷もつきますし多少のズレができます。それを足場をして高いところでもう一回手カンナで修正してやるっていうのは大変危ないですから、少々こう削りにくくてもこの作業場で一本の木にして削っていった方が継ぎ手もきれいに仕上がります。木を返した時にこの削った面が下になりますから傷をつけたくないので、このカンナくずでクッション代わりに台の上に引きます。これでなんとか削ることができました。実は2本真逆な木と真逆な性格の木を継いであるので大変削りにくかったです。まっすぐな針も削っていきます。この針は製材した時から赤身だけで贅沢に取ってありました。最初からこう赤身だけで取ってある材料ってなかなかありません。削ると艶が出て大変値打ちもんですね。まだ削り物は残っていますけども、このように手カンナをかけると大変艶が出てきれいになります。これでカンナかけ仕事の風景でした。以上、大工の塩谷でした。